疲れ様です、今回なんですけど、訪問販売、悪徳訪問販売って結構、業者が塗装の業リフォームで詐欺する人とか悪徳系の訪販をやってた方たちとつながりました。ちょっとあるルートで、まあどういう風にやってきたか、どういう手口でやってきたかっていうのをもう全てね話してもらいます。で、もともと愛知県をベースでその叩きって言ったのピンポンピンポン押してたんですよね。で、それを今は九州の方でやってて、まあそれ九州の方でもやってるんですか、悪徳系の。そうですね。はいはい。で、悪徳なんですけど、ちなみにその普通の訪問販売と悪徳訪問販売の違いってまず何が違うんですか。まずは単価がまず違う。どれぐらい違うんですか。例えば僕らが普通の通常工事、まあ一軒家ですね、あの目安で一軒家を多分100万で塗装工事しますって言ったらどれぐらいで取ってくるんですか。まあ150万とか、はい、まあ人を見て200万とか、まあ訪問販売なんでね、はい、まあ話術というか、はい、まあ口だけ、はい、でまあ商売すると、まあいう商売なんで、はい、まあもちろん単価はね、こうで取るけど、はい、まあ塗料の質をね、まあ上げてその分あの金額も上げていくと、ただ僕らの正規の金額よりも全然高い。高いですね。で、さっきチラッと言われたんですけど、お客さんによって値段が違うってことですか。まあそれは人を見て、人を見て、まあそういう商売なんで、はい、人を見て、はい、まあ余力があるかないかで、はい、金額がやっぱり2倍3倍違うところもあれば、はい、まあ取れるだけの、はい、安い金額の限界を取ったりとか。ああ、なるほど。じゃあお客さんの、まあ、お金持ってそうだったら金額をちょっと余分に出しかける感じ。はい、それはもう全然見てわかるんですか、この人お金持ってるとか。まあ話をして、はい、まあ内情を聞くというか、はい、いろんな話を聞いた上で、はい、大体の設定をして、はい、そこはまあ経験で、はい、大体これぐらいいけるっていう金額を見て、はい、いく感じです。なるほど。ちなみにその塗装工事で金額ふっかける場合ってどれぐらい変わるんですか。150万ぐらいってさっき言っとったんですけど、もっと取る場合もあるってことですか。2階建ての普通の一軒家、行ける家によって、まあ、余力があれば可能な限りほぼ全部というか。へえ、じゃあ300万になったりも全然、まあひどい時は全然しますか。ありますね。へえ。そのなんかグループでやってるんですか。やっぱりチームにして、その今日はこのエリアを誰々が回るというミーティングとかあったりして。うん、そうそうそう、組織的にやってるんですか。で、結構上のその元締めみたいな人もいたりするんですか。まあ言ったら社長みたいな。うん、いますいます。その人がまあ今月こんだけやってこいよとかノルマがあったり。うん、そうですね。狙い目はどういう人が狙われるんですか。まあ多いのはやっぱり高齢者。高齢者。がやっぱり、知識もないし、はい、やっぱり決まる率で言うたら高い。相談もあんまりないし、その場でやっぱ決めちゃう。はい、っていうのがまあ多い。なるほど。高齢者とおじいちゃんおばあちゃんを狙って。そうですね。ちなみにその狙い目の話じゃないですけど、口説き文句みたいな、最初のどういう風に行って工事決めてくるんですか。まずは、はい、やっぱり屋根に上がる、はい、ちっちゃい仕事を取って、はい、まあ、クラックなり、はい、色をあせん、はい、たりそういうとこを見てプレゼンすると。はい、大げさに言うんですか、それは。まあ、少し大げさにやっぱり言わんとピンとは来んすかね。どれぐらい大げさで。まあもちろんそのひび割れ、ひび割れに関してまあ2ミリぐらいのクラック、だったらまあ5ミリぐらい、すごい開いとると、だから水の入る量も倍入ってるのと、2ミリだったら、とか、まあ、恐怖感を与えるんじゃないけど、絶対あこれならしとかないかんねっていう状況に持っていく、はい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 、話の仕方をまあして、はい、相手をちょっと脅すぐらいでもう家倒れちゃうよみたいな。まあそうギリギリだけど、まあ、倒れるんですか。ちょっとね、下水道を洗うんです。はい、パイプの中言うたら下水道で、そこが詰まったりとか、はい、でまあ台所と油で固まっとるやつも除去する作業、はい、機械を使って、でそれを中にこう管を通したりして床下に入っていくと。ああ、工事図作るために。そう。その洗浄はいくらで、ただですか。
1万円とか1万5千とか。あー、そこで油断するってことですか。それは実際には床下入る口実ってことですか。そうです。別にその戦場で1万とか2万もらって利益とかじゃなくて、ただそのきっかけ作りで。そうですね。で床下入ってって、そっちがメインなんで、まあポイントみたいな、まあそういう風に最初は掴むわけですから。そうです。実際その塗装工事だけで終わるんですか。なんか僕のイメージだと、もうどんどんふっかけてって、ここも悪いここも悪いって言って、結局総額が高くなる、イメージなんですけど、やっぱそういうもんなんですかね。まあ時代によって変わってはくるんですけど、時代、まあ自分なんか経験してきたところで言うと、まあ一時流行った、床下であったり、床下屋根裏であったりとか、どういう状態だったんですか。床下をやらないといけないですか。まあ湿気がない家っていうのはないので、日本には。なんでまあ乾燥剤っていうのを高額なもので、元の原価は安いんですけど、それを高額なものっていうので、実際の数字だとどれぐらい。そうですね、大体まあホームセンターなんかで売ってるやつとかと比べると、1000円いかんようなものが、まあ僕らの業界では1万5000、2万円だったり、約20倍近くに。そうですね、金額が上がって、それぐらいの金額で、あとは必要のない数を、多めに見積もって、それを施主さんに請求するというか、見積もりとして提示して、でまあ見えないとこなんで、やっぱり家の方の言いなりというか、その辺のところを踏まえても、やっぱり年配の方が引っかかりやすいというか、知識のない方と、あとはご年配の方が一番の当時はターゲット。見えないところだと。そうですよね、原価っていうんですよね、その材料費が原価って言うんですけど、その原価がちなみに数百円で、出す時の材料費は1個あたり2万円に変わる。それ2万円のものを何個ばらまいたんですか。まあ家の大きさにもよって、まあ様々なんですけど、必要の2倍3倍ぐらい。2倍3倍。金額的にどれぐらいになるんですか、工事の。やっぱり家の大きさによっては200万300万300万で、そういう工事が1日2日で終わったり。何人で2日で終わるんですか。まあ1人2人で、もう米袋みたいなのに入ってるものを、中をばらまくんですけど、乾燥剤を。仕事は早いんで、2、300万の仕事でも1日2日で終わって、で次の現場行って、まあ利益率もいいし、まあ当時は儲けてました。でも実際は何百円、まあ700円ぐらいだとしたら、かける200個なんで14万円、プラス人間代ってことは、20万から22万ぐらい。まあ20万そこそこの仕事を2、300万。それはめちゃくちゃ儲かるっていうか、悪徳に入りますよね。そうですね。それは実際何件ぐらいやってきたんですか。やっぱり当時はそういう悪質リフォームがまあブームやったというか、まあ世の中にあまり知られてないところで、市場を独占するために営業マンが10人いた。なんでもう毎日の結果で言うと3件4件毎日。じゃあ200万とか300万の工事が3件4件全体で言うたらですね。それぐらいは。じゃあ利益が1件あたり270万出るってことですよね。300万の工事だったら、もう本当に材料費も全部抜いた、人件費も抜いた金額が280万。わー、床下はとりあえず狙いやすいところで目つけるんですか。やっぱり見えないところなんで、ある程度のオーバートークというか、で実際家の人が中に入るわけじゃないので、出てきた時の最初のインパクト、これはどうしたんやと、今までほっとってどうもなかったかと、まあ不安を煽るような話から始まって、家の人の不安を煽ってから金額を提示してやるような感じです。一回例えば被害に遭った人の情報とか持ってたりするんですか。なんか言ったら顧客リストみたいな。リストありますね。それはどういうリストなんですか。まあ契約内容と金額の載ったリスト、まあ各営業が持ってたりで、やっぱりあの仲間内で回すことも結構あるので、人が変わって行ったり。他業者とかどうですか。それはいや、大体自社で。自社で仲間内で回すんです。じゃあ次違う人が叩きに行く。そう、同じ会社名で叩きに行くんですか。そう。で、それが、まあ、例えば1年後にアフター点検行ったり、人が変わったり。で、まあ、またピンポン押しに行って、まあ、覚えとった会社やったら、来てくれたのって、で、見ときますねと。で、また、
入って、はい、うん、電源して、はい、でまた追加を打ったり、うん、もちろん次は屋根裏に行ったりとか、はいはいはい、うん、それでまあ上乗せをしていく。屋根裏ってその何の工事をするんでしょうか。屋根裏は、まあ、基本的にまあ熱こもるんで、もちろん換気扇もそうですし、はい、あとはもう耐震用金具、はい、うん、大引きがずれとるとか、うん、1センチずれとったら金具を打ってあげるとか、うん、まあそれも額がちょっと太いんですけど。どれぐらい違うんですか、通常の金額と。2倍以上。2倍以上。その屋根 の、 その金具つけるのは通常だったらどれぐらいでできるのか、ちょっと具体的に言える範囲でいいので。うん、やっぱり床下と一緒ぐらいかな。やっぱ2、300万で屋根裏だけで、まあ、止めていく。一本大引きに対してあの左右につければいいものを倍つけるとか、縦の柱と横の柱の L 字の、そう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 、それを余分につけていく。そうです。それ自体の耐震効果はあるんですか。あります。でも2倍つけたからといって2倍、それはないね。ただ本数を増やしてお金をいただくと、はい、うん、まあ言うたら過剰工事ですよ、はい、今まで一軒 の、 その塗装工事、屋根工事、床下工事フルでやったことあるんですか。あります。だと工事費用が、うん、屋根も何もかもやって1500万。1500万。はい、塗装と、塗装から、はい、屋根裏から床下から基礎から全部。基礎は何するんですか。基礎はあのクラック入っとったりすると、その補強材を塗って、うん、そうなの。1日で濡れちゃうんですよね、一人で。濡れますね。その工事ですらも高いんですか。高いです。どれぐらいなんですか。まあぐるっと外周だけでやってもやっぱり50万。50万。基礎工事ですからね。あの建物の下にコンクリートのブロックがずっとあって、そのセメントでやって補強したと思うんですけど、まあ生コンか、生コンってやってやると思うんですけど、そこにあのペンキ塗るだけですよ。1日で1人でぐるっと全部濡れちゃいます。それは相手はご年配の方じゃないですか、やっぱ。そうですね。でも親族の人とかはなんか何も言わず、うん、もう信じきってて。そうです。今もそれ別に通用するんですか。やっぱり一般の方はリフォームするようったらやっぱり400万かかるって頭があるんで、はい、一軒全部やると思ったらやっぱり1000万以上がかかるよっていうような頭を持つような話の仕方もするし、はい、うん、ほらリフォーム例えばね、台所入れるんでも20万、30万は絶対できないし、はい、うん、やっぱそのイメージ、はい、うん、お客さんがそういうイメージを強く持ってる人だったらそのぐらいの金額がやっぱりかかるよと言っても、ああなるほどねと、はい、うん、信用してくれます。ちなみに毎1ヶ月でマックスどれぐらい給料あったんですか。マックス360万ぐらいです。まあ同じぐらいですね。300あった。はい、もう平均して300じゃ難しいですか。まあ波がね、平均はやっぱり難しいんですけど。ちなみに年収マックスは、うん、年収だったらまあそうね、2500万ぐらい。2500万。うん、はあ。あんまり詳しいあれ言ったらあれなんですけど、はい、まあ築3ヶ月で、まあお一人住まいの女性の方、はい、新築で3ヶ月ですよね。新築で3ヶ月で、まあ、まあちょっと不幸なことがあって、家が建つ直前にご主人さんが亡くなられたと、はい、で寂しさからちょっと若干、はい、まあ、精神的に病んでるお客さんと出会ったことがあって、はい、毎週のように行って100万単位の契約をもらったり。ああ、その人もちょっと言い方ですよ、ボケてるみたいな。まあ、精神的にまあ旦那さんを失ったショックでしょ。ああ、病気、うつみたいな感じですか。まあ、うつみたいな感じで、はい、でまあ話し相手が欲しかったのか、はい、別にその築3ヶ月だったらやる必要ないですよね。全くやることはなかったです。でもで、まあ、もちろん保証もついてたでしょうし、はい、そこに行って例えば塗装工事を取ってきたりとか。まあ、塗装はやることがなかったので、はい、メインはもう床下と、まあ、屋根裏です。それどれぐらい引き出しちゃったんですか。もう本当にまあ何千万までは行ってないんですけど、はい、それに近い金額。1000万ぐらいですか。に近い金額ですね。はあ、すごいですね。それはもう相手がそういう状態と分かっていくところですよね。そうですね。まあ精神的なものでちょっと弱ってた部分もあって、はい、世間一般で言われるようなあのゴミ屋敷というか、人があまり寄りつかないような家
新築でもったいないなと思ったんですけど、まあそんな状況もあり、はい、僕らからしたら行きやすいですよね、人が来ないんで。ああ、そういうことですか。っていうことはゴミが溜まるというのは周りに人がいないってことですか。僕は勝手なイメージですけど、ゴミを何捨てなさいよっていう人もいなければ、近しい存在がいないってことは分かるってことですか。そのゴミ見て分かりますね。まあ一般的に家が散らかってたらみんな掃除しなさいとかになるじゃないですか。そうですね。やっぱりそういう近くに近所付き合いもなかったみたいですし、はい、そういう人もいなくて、はい、僕らが唯一の話し合いで、はい、ああ、その建物じゃなくても人の心に付け入って、まあっていうこともありました、ね、なるほど。それ結構えぐい話ですね。最終的に僕らも調子に乗りすぎたというか、はい、契約をもらいすぎて家の方の預金がなくなって身内の方に借りようとしたところ、まあ、バレたというか。ああ、その借り手でも工事をして話したかったってことですか。まあそうでしょうね。すごいですね。まあちょっと今回あの真面目な話でね、真面目な話になっちゃったんですけど、まあ、こういうの結構大事なんで、やっぱり塗装屋さんってどこに頼んだらいいんだろうとかあると思うんですけど、まあ、こうやってね やられてた方たちがいるんで、まあ、皆さん気をつけてやってもらえたらいいなと思います。はい、すいません、チャンネル登録といいねお願いします。また見てね。また見てね。聞いた話なんですけど、訪問販売やって狙えるよってところってなんか合図残しておくんですよね。あのシールあったりね。そう、玄関にシールあったり。シールはね、うん、他業者のシールは見て、あ、この家行けるっていうのはすぐ分かる。え、それどういうシールですか。まあ、有名どころで言ったらね、シロアリ業者のって会社がステッカー貼ってくるんですか。誰が見ても分かるシールがある。あの社名が書いてある。それが貼ったるとなんかやってる、シロアリ消毒してるか、あの屋根の上にこの50センチ角ぐらいのこのソーラーパネルっていうのを載せとる。で、1台にそのソーラーパネル1台が3番ぐらいするんだけど、その1台に対して床下に換気扇を入れたら電気でソーラーで動かす、ああいうのをしてる。うん、それも一応後半ピンポンして、はい、床下が湿気が多いって言ったら換気扇つけましょうか、でも電気代は高いですよとか。ソーラーでやってるから。そうその証拠のシールがバチッと貼る。あ、玄関に貼る。そこが狙い目になるんですか。じゃあ見たら見たら大体それを見てピンポン押すわけじゃないから、とりあえず貼るとこピンポン押したら、あ、貼っとる、後から気づく。でまた他社のやつも貼ったりするの、あ、ほんならこれは押しに弱い人やなとかが分かる、はい、ああ、なるほど。まあ事前に前の業者でそうやって叩いてった人たちがおるよって証になってる。そうその人らは社内で被らんようにっていう目的で多分貼っとんやろうけど、それが他の業者の目印になって、あ、この家なんかしとるな、なるほど、いい金をかけとるって言うんでパッと行く。同じ人が同じ会社で、あ、違う、同じ会社の人間が同じように叩くんじゃなくて、じゃあ戦うようにもう俺叩いてよってことでシールが貼ってる。でも周りから見たら、あ、このイブやっとるネタがあるよと。まあとある会社は、はい、契約の金額によってシールの色が違う。だいたい100万円前後で緑色のシール、はい、で200万超えぐらいでシルバーかな、はい、でゴールドになったらもう300万以上とか、でそういうシールの色でうわっってなって、もう黄色なの見つけたらもう走っていくぐらいの取り合い。で黄色のシールのとこは何でも聞いてくれるか、完全に切れとるか、どっちか。そのステッカーが玄関に貼ってあるんですか。貼ってある。でシルバーゴールドになったら絶対行く、誰もどこの業者が見ても行く。あ、もうそれはもうみんな知ってるんですか。最近使ってるから。でもお客さん知らないですよね。知らん、どんな風に見られてるって。すごいな、これそれ結構目印になるんですね。目印になる。車でバーッと走るってもシルバーとか金はすぐあー車を止めて走っていくぐらい絶対に行く。ああ、ここ一回そこの某会社に叩かれてるから、しかも金額によって色も分けてくれてる。まあシールなんか絶対貼らん方がいい。年数まで書いてあった、その当時、うん、何年何月成功みたいな。あ、証拠を残してくるんですか。そうだから、それ見て、まあ白い消毒当時は10年に1回ぐらいのペースで
薬剤がきつかったし、やられてたんで、まあ、見て、シール見て、施工から何年ぐらい経ってるか見て、10年以上行っとったら、おーって。この時期行って、あ、10年超えとるから次が声かけたら取れるかもしれないって。狙い目ってことですよね、それが。その狙い目ですよ、完全に狙い目。もう、ジラ詐欺に入ってくださいよって言ってるようにしか見えない。やっぱりそういうね、同業の人から見たら、やっとるなと。信じられた。過去にこうやって荒らされたから、ここはもう押せばなんとかいけるっていう。実際それでいっぱいいっぱい取れるんですか？契約率で変わってくるんですか？全然違う。誰が言っても取られるような状況になってるよ。好き、好きというか、その、まあ、アポイント取った後の仕事があるじゃないか、別として。はい、やっぱりね、その、まあ、某会社が全部やっとったら、うちはやることないなってなるし。はい。けど、消毒しかしてないんやったら、はい。いや、消毒液がこぼっ、感悪いですよ。風を調整的に回して出しましょう。そういう風にシフトしていくんですか？もう本当に現場ごとに見て対応する。言うことじゃもう変えてって。違う。やっぱりその、一回その、儲かるっていうのを分かっちゃったら、やっぱ正規だと思う、ちょっとあんまりですか？まあ若干甘いミスっていう時もあるけど、ビクビクせんでいいっていうのが一番。今なんかやったらもうお客さんから電話が入ってもどうしたんぐらいで電話できるけど、当時はあ、どうしたんっていう。ストレスが、まあ、対価ですよね。まあハイリターンもらう代わりのハイリスクみたいな、精神的にかかる。